去年9月の台風による被害で全区間の半分が運休している大井川鉄道の本線。今日そのうちの一部、飯山駅から川根温泉笹窓駅の区間で運転を再開しました。大井川鉄道は去年9月の台風15号によって沿線で大規模な土砂崩れなどが発生し、一時すべての区間で運休するなど甚大な被害を受けました。今日から運転を再開したのは、大井川本線の家山駅から川根温泉笹窓駅までのおよそ3キロの区間です。川根温泉笹窓駅には多くの地元住民が集まり、メッセージボードを掲げるなどして運転再開を祝いました。もう1年ぶりに列車が通ってる様子とか音とかが聞けてすごい嬉しいですね。大井川鉄道によりますと、川根温泉笹窓駅から千頭駅までの残りの普通区間およそ20キロは運転再開の見通しが立っていないということです。